皆さんこんにちは。おしんこガレージです。前回に引き続きフレーム溶接やっていきます。が決まったら溶接。まあこれくらい溶接できれば大丈夫でしょう。次にシートを固定するための鉄板を溶接します。これももともとついていたものを再利用です。